ついに第10回までやってまいりました。ポケットモンスターレッツゴー EV 実況やっていきます。よろしくお願いします。ゲーム実況者のミツです。さてさて、相変わらずですね、ポケモンセンターから始めていく私ではございますが、だいぶね10回、お、君は一体誰だい。君はあれ、相棒がもう一匹いる。どういうこっちゃ。ちょっと待ってくださいね。どういうこっちゃ。相棒だらけですよ。ちょっと、どれが僕の相棒ですかね。よくわかんないんですが。あれ、おかしいな。あれシオンタウンのポケモンタワーに潜む幽霊たちの正体を暴く機会を手に入れるため、単身タマムシシティにあるロケット団アジトに殴り込みをかけていくミツナ。女で一つでロケット団員たちを全員追い払った後、シュルフスコープという目からビームを発射することができる装置をつけながら、カラカラの母親を見送ったミツナはポケモンタワー屋上にいた藤郎人も一緒に見送ったのであった。乗りたい背中。改めまして、こんにちは、こんばんは、おはようございます。ゲーム実況者のミツです。第10回目ポケットモンスターレッツゴー EV 実況やっていきます。オナシャスということで、さあ、くだらない茶番を見ていただきましたが、いかがだったでしょうか。 EV をたくさん捕まえておりましたが、スタメンがですね、ちょっとずつ決まってまいりまして、ご紹介をしておこうと思います。まずはですね、この子ですね、キングラーですね。野生でクラブを捕まえまして、水タイプのポケモンね、最初ゴルダックにしようかなと思ったんですけど、まあキングラーの方がいいかなと思いまして、攻撃力がね半端なく高かった記憶があるんで。そうか、攻撃と防御が高いんだね。完全にね脳筋タイプではございますが、使っていきたいと思います。このクラブハンマーがね強いんだよね、キングラーね。うん、で次、ドードリオですね。こいつをですね、飛行タイプとして扱っていきたいだなというふうに思っております。ドードリオをね、使ったことがないんですよ。なので、まあ、ワクワクね、しながら使っていきたいと思います。こんな感じですね。まあ、ドリル口橋覚えてるから、まあ、いいでしょう。まあ、空を飛ぶ覚えたかどうかよく覚えていませんが、あと、ゴッドバートとかも覚えんのかな。まあ、ただ、ゴッドバートはいらねえかな。で、こいつもどっちかっていうと、アタッカーですよね。で、S もまあまあ高いっていう感じですかね。そして来ました、フーコですね。フーコ、ギャロップです。まあ、フーコっつって分かる人いるかな。アニメでね、あのサトシがギャロップ乗ってたんですけど、そのギャロップの持ち主がフーコという女の子の名前でした。で、このギャロップとこのドードリオがポケモンレースで戦うんですよ。で、最終的にギャロップが優勝するっていうね、素晴らしいお話だったんですが、こんな感じですね。ポニータを捕まえて進化させました。で、スタメンをですね、とりあえずレベル45まで育てたかったんで、レベル45、まあ、フーコが一番最後にね、このパーティーに加入したんで、フーコのレベル45までのレベル上げに皆さんを付き合わせていたわけではございます。そしたらね、相棒が56、カオルコは54と、このリーダー、副リーダーがね、とてつもなく強くなっております。で、カオルコはですね、四天王前で進化させたいと思っておりますので、ウツボットの姿はもう少しお待ちください。んで、あとはですね、仲間がいろいろ増えておりますので、ご紹介しておきましょうか。まずはこの子からですね。はい、カビゴンですね。ポケモンの笛をですね、前回藤井ちゃんからもらっていたので、よく洗浄して殺菌して、で、あのしばらくね乾かした後にミツナが吹いてですね、カビゴンを捕まえましたと。こんな感じですね。名前はイシちゃんです。まあ、カビゴンはなんだかんだね、いろんなシリーズで捕まえていたので、まあまあまあ、そちらをね見ていただければと思います。次、オショウですね。カモネギは野生でいっぱい出てきましたんで、捕まえました。やっぱカモネギってね、野生で出てくるイメージがないので、あれなんですが、しかもあれだよね、ソードシールドで確か進化するんだかなんだかですよね。カモネギなんとかみたいな、よくわかんない名前ですが、確か進化してた記憶があります。名前はオショウですね。で、キングラは先ほどお見せした通りです。次、カイロスですね。野生で捕まえました。どっちかっていうとストライク派なんで、ストライクの方が欲しかったんですが、まあ仕方ありません。こんな感じですね。で、まあ、ドードリオは先ほどお見せした通りです。まあ、フーコもそうですね。
で、こっからですね、V'sですね。V'sをね、揃えました。まずはシャワーズ。名前はハットちゃんです。シャンプーハットが来ました。次、チョコですね。サンダースです。で、サンダースについては、ブラック2だったかな、ホワイトだったかちょっと忘れちゃったんですが、どちらかでですね、スタメンに入れておりますので、ぜひその活躍をご覧ください。次、ブースターですね。北海道のカイロくんですね。こんな感じです。尻尾がとんでもなくモコモコしてそうですが。かわいいね。いいね。初代はね、V ズが3体しかいないから楽ですね。夜とかね、朝ね、進化させなくていいですからね。で、あとは EV がたくさんいるよということで、はい。こんな感じですね。で、こんなにいてもしょうがないので、今ね、博士に送ってあげましょう。おい。バイバイ。バイバイ。はい。ありがとう。たくさん飴をもらったところで、はい。これでね、ボックスの整理が済んだんで、改めてスタートしていきましょう。そしてですね、今回はどこにいるかっていうと、サイクリングロードにおりますが、サイクリングロードじゃないんだよね、実はね、ここね。名前が変わっちゃったんですよ。チャカチャーン、チャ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 ン。なんか、ポケモンのアニメの CM を思い出すな。提供ですね。ここは16番道路。はい。17番道路ですね。で、このね、なんでこっから始めてるかっていうとね、この、フーコに乗れるんですよ。あれ？あ、ほら。ほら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 。ギャロップに乗るとか夢じゃないですか。お尻が熱くないんですよ。だって飼い主だから。サトシのね、ギャロップみたいに、このね、お尻が熱くないんですよ。すごいなぁ。ポケモンとポケモンに挟まれてますよ。イーブイ頭に乗せてね、ギャロップに乗っていくトレーナーってなかなかいないと思うんですけど。おー、早い早い。まあ多分こういう風にポケモンに乗れるから今回ね、自転車がないと思うんですよね。で、ここら辺にいるトレーナーはね、全滅させておきました。快適ですね。いいね、いいね。ありがとう、フーコ。さすがにこの中では乗れないみたいですね。燃えちゃいますからね、建物ね。じゃあ、フーコは、戻しといて。さて、今回は、新しいね、街に到着しましたので、そちらを探索して、ジムリーダーをぶっ飛ばしたいと思いますが、よいしょ。来たぜ来たぜ、聖騎地区していきました。ラブラス素敵。どこで捕まえられるのかな。シルフカンパニーでもらうしかねえな。あー、かわいい。ラブラス花元気かな。ポケモン Y の時にね、スタメンに入れてましたけど、ラブラスかわいいんだよな。で、ジムはここですね。で、ここはよし。おや、あんたまさきのことを知っとるのかね。あの合体ポケモンですね。まさきはわしの孫じゃ。ということはあなたもポケモン。小さい頃から珍しいものが好きな子供じゃった。もう小さいものね、ロリコンですか。サファリゾーンの延長落としたのにすごく元気よ。でも歯は全部入れ歯らしいけど。いや、どうでもいいだろ。それは別にどうでもよくないか。よし。まさき兄ちゃん、ポケモンの転送っていう仕事してるんだよ。どんな仕事だ。ボックスを開発したのは兄ちゃん。ゴーパークも？ゴーパーク？兄ちゃんと遠い地方の博士が一緒に作ったんだ。あれか、ポケモン GO と連動してんのかな。多分この赤軸シティでは怪力が手に入るんでね、 EV が岩を動かしてくれることでしょう。サファリゾーンの入り口付近はポケモンとの触れ合いエリア、奥には GO パーク。その GO パークっていうのは何なんだろうね。結局ポケモン GO と連動して連れてこれるとかなのかな。以前この家に住んでいた忘れっぽいおじいさん、12番道路に引っ越したらしい。はいはい。この家、隣がポケモンセンターで便利。その代わり家賃高いの。なんかコンビニ感覚ですな。まあでもコンビニね、近い方がいいと思うけど、隣は嫌だな。なんかね、いろいろうるさそうじゃない？お邪魔。そろそろ釣り竿が欲しいんですけど。あ？ファイヒンヒャホホハハヘヘヒホホヘヒホイホアハハハホヘホヘ。まあそうですね。ホヘヒホヘヘヒャフホヘハホヘホハ。なるほど。入れ歯をなくしちゃったんで見つけてくれってことですね。わかりました。おお、重そうなブロックだけど強く押せば動かせそう。怪力のマークなのかな。これはなんかモンスターボールのマークがついてるけど、これわざわざ一個一個掘ったんだろうな。大変だな。
ポケモンの化石や珍しい石が飾ってある。なるほどね。化石マニアなのかな。なんかあれかな、お月見山とかで捕まえたっていうかね、掘ったのかしら。どうも。情報交換の場として留守中の家を貸し取るんだが、ベテランたちの白熱した空気でムンムンしてる。ムンムン入りたくないんだけど、そんなこと言われると。続けて同じポケモン捕まえると連続ゲット。うまくつなげると色違いのポケモンが出やすくなるっていう噂だ。独創同じポケモン捕まえているとそのポケモンを捕獲した後道具を見つけやすくなるぞ。わしの場合は石すべてや弱くてな。そういや色違いのポケモン出てきてないな、今回の実況では。パイルの実食べさせてからポケモン捕まえるとその後道具見つけやすいよな。なあ、いや知らん。基本的にね、実は使ってないのでね。あー、ここでねよく釣りしてアズマ王とか捕まえてましたね。懐かしい。シルバーコロンって言っても釣りの道具もねえしな。早く欲しいんですけど。今回釣りないのかな。なんか睡蓮にねもらえないかな。私の釣り竿差し上げますみたいな感じでくれないかしら。でこっちは、おガルーラがいるよ。ここは赤竹シティ。赤竹はピンク華やかな色。あ、だからピンクバッジなんだ。へえ、毒タイプのポケモン使ってんだからさ、なんかバイオレットバッジとかにしてくれよと思ったんだけど。ん、コージ、おかしいな。アツコとポケモン取りで待ち合わせってあっちゃん。鳥ポケモンが見つからない。もうあっちゃんがいんのか。マジか。この先に行けばいいのかな。これ何、なんかいっぱいポケモンがいる。どうした相棒。あ、ヤドンだ。ネバーン。おお、なんだ、仲良くなったぞ。お、ガルーラ。ガルーラならいるだろ、ボックスに。おお、かわいい。ガーディー、ラッキーもいる。走り負けてるぞ、おい。ガーディーはわかるけど、ロコに負けるな。おお、ケンタロス。ブルー、全部欲しい。捕まえようぜ。あ、コダック、カブトもいる。カブト、おお、カブト。今回は残念ながらね、貝の化石だったからね、オムナイトが手に入りますが、よかったね、いっぱい遊べたね。いろんなポケモンいっぱい、サファリゾーンにようこそ。捕まえていいのかな。よっ、おやーい。確かにあんたは親だな。ロコン、コフキーン、デバッフバッフ。デバフ。すごいな、なんかね、効果を与えるんだろうな、相手にな、デバフ効果を。あのアイテムボール欲しいって思った僕もさ。え、あれ生き物なの。ビリリダーマン、ノー道具。ノー道具、僕は道具じゃないよ。ってか無人発電所捕まえてやるからな、お前は。なんだここは。サファリゾーン、ふれあいエリア、事務局。こんにちは。園長さんの入れ歯がないんだって。くれよ。19番水道方面で金色に光る何かを見てたぞ。すごいお宝かも。なんだ、金色に光る、なんだ、入れ歯じゃない。なんかいろいろポスターが貼ってある。すいません、うちの園長あだ名ヤドンって言うんです。ほら、ポケモンのヤドンってとぼけた感じでしょ。バカにされている。園長が相当バカにされてるぞ。ヤドンさんってすごいポケモン詳しいんだ。あ、園長のことね。見たこともないポケモンの化石とか持ってるし。へえ。同じポスターをこんなに連続で貼る必要はあるのか。よし、ヤドン園長、この間釣りに出かけてからというもの、何やらずっとふにゃふにゃ言ってるんだ。ボケたのか。いや、歯がねえんだよ。筆談とかすりゃいいのに。ね、園長何を言ってるんですか、これに書いてくださいみたいな。頑張ってポケモンより早起き。ポケモンが何時に起きるんだろうね。早いポケモンは早いんじゃないか。ポッポとか朝早そうだもんな。ラッキー、キラーン。この先ゴーパーク、名物ゲーム導いてポケモン。どうや、ケンタロス捕まえたいな。仲間になってくれよ。うまふ。あとはカブテラ。
カバンは。おお。あ、なんだ。君のラプラスかい？このラプラス、年寄りだけど綺麗だろ？年寄りなんだ。昔は一緒に波に乗ってどこまでも旅したものさ。すい。ラプラスはもうあんまり泳げないから、あとは俺もここでずっとそばにいてやるんだ。いいね。聞いてくれてありがとうな。じゃあくれ。ラプラスくれ。お礼に水の上を進める秘術、水走り。おお、やった。水走りだって。え、まさかミツナちゃんがイーブに乗るの？あんたのイーブ一緒に覚えたいって？おお、できんの？ピカチュウはね、波乗りするけど、イーブイって波乗りできんのか？おお、あ、そういうこと？ボードに乗るのね。これただ単にサーフボードに乗ってるただの可愛いワンちゃんじゃないの？よーし、優秀だ。そのボードもやるよ。やった。どっちかっていうとラプラスが欲しかったけど。一緒にどこまでも波に乗っていくといい。ありがとう。で、そのラプラスはくれないの？ラプラス、話しかけらんない。ああ、すいすい。で、じゃあ行きますか。ポケモン GO パーク。お邪魔。なんだ？ゴーパーク。お、あっちゃんだ。ポケモン取りに行こうって言ったのに、コージどこなのよ。外で待ってましたよ。あっちゃん、すごいな。センター飾ってそうだな。よし、お父さんとここで待ち合わせ。捕まえたポケモンもらうの。早く帰ってこないかな。お父さんパシリだな。これは何なんだ。おお、なんか写真が飾ってある。ポケモン GO から連れてきたポケモンたちが GO パークで楽しそうにしてる。あ、これ映ってるの GO パークなんだ。へえ、かわいい。私の捕まえたガルーラとポニータとミニリュウあげる。お、すげえくれんじゃん。奮発してくれんな。わーい、お姉ちゃんが僕のスイッチにポケモン送ってくれた。お前、お姉ちゃんに感謝しろよ。なかなかレアだぞ、ミニリュウとかガルーラとか。おー、アローラナッシーだ。おー、こんにちは。ゴーパークへようこそ。何をしますか？ポケモンを連れてくる。ゴーパークプレインエリア説明。どの説明聞きますか？連れてくる。ポケモン GO のポケモンをゴーパークに連れてこられます。まず X。なるほどね。はいはいはい。ゴーパークは？あ、結局これあれ？ポケモン GO をやってないとダメってことですか？もうしばらくやってないんですけど。プレインエリア。同じ種類のポケモンがゴーパークに25匹いればプレイエリアで遊べます。なんかそういうのがあるんだ。いや、なんか特に何も遊べないということがよくわかりました。さよなら。結局ね、連動させないと意味ないってことですね。残念。じゃあしょうがないので、もう探索も終わってしまったので、早速ね、ジムリーダーに挑戦しましょうか。って言ってもね、ここのジムリーダーもさ、だいぶ詐欺だからね。あれかな、相変わらずトレーナーたちはエスパータイプのポケモンを使ってくるんでしょうかね。ジャグラーとかはね。チェキチクシティポケモンジムリーダー、今日毒のことなら何でもござる。ござれ。お邪魔。さあ行くぜ。おお、見えない壁があるのかな。オース未来のチャンピオン、今日も張り切っていきましょう。ここ赤竹シティにはサファリゾーンがあり、たくさんのポケモンと出会える。赤竹ジムではたくさんのポケモンと出会ったトレーナーを歓迎している。よって、お前がポケモンを50種類以上捕まえたトレーナーかどうかを改めさせていただく。80種類どうだ。おお、できるでござるよ。お、本人じゃん。おお、ファッファッファ。拙者の変から術で驚いたか。勝負においても変幻自在の技でお主を驚かせようぞ。確か赤実況した時にはまたどかず自爆させてたけど、いつ見てもすごい術だな。俺そっくりだったろ。よし、先へ進め。怪しの技を味わってこい。うん、じゃあとりあえずやりますけど。相変わらずあれだね、見えない壁はあるんだね。つってもだいぶ見えましたけどね今。
これ、おお、これ観客の人たち若干あれなのかな、どんどん増えてるのかな。じゃあ行きますか。おっと待ちな、石畜ジムの名物見えない壁システムはどうだ。どうだろう、昔より見えやすくなってんじゃない。いいね。じゃあ一気にカットしていきましょう。さてとりあえずね、雑魚戦は全て終わりましたので本命行きましょうか。で、ですね、レベルがね、ちょっとね、差が開きすぎているので、シザーとカナマナとフーコをね、まあ優先的に使っていこうかなというふうに思っております。相棒とね、カオルコはまあレベルも55後半まで来ちゃってるんで、まあ最悪の場合使うっていう感じにしておきましょう。とりあえずね、シザーがおりますので、まあなんとかやってくれるでしょう。おや、ファッファッファ、おお、なんだ、なん、おお、増えた、影分身だ。コアッパごときが拙者に戦いを挑むとは片腹痛いでござる。4対1まさかの、相手に手出しもできぬまま食らった毒で自滅させる。いや、あんたは赤の実況の時大爆発したでしょ。あのマタトガスはびっくりしたぞ。忍びの技の極意を受けてみよう。さあ行きましょう。ジムリーダー5人目ですね。ジムリーダーの今日、まあ数年後にはね四天王になってますが、来た、呪縛で有名マタトガス、行きましょう。頼むぜシザー、ウィジンですね実況では。さあ君のクラブハンマーを見せておくれ。あら、やっと、ほら、あーでも半分ぐらいか。さあ来ました、ゾクゾク、これがまた厄介なんですよね。まあね、ドクドクはね、まあまあまあ予想通りって予想通りですよ。で、回復してるとき無駄なんで、もう一丁クラブハンマーで叩き落とす。よいしょ、オッケー。サトシのキングラーはどうしてるんでしょうね。あの四天王戦で進化した、四天王じゃねえか、ポケモンリーグか。おめでとうしさ、交代しちゃってもいいかな。早くもレベル50までいったからね。ただね、確かにこのままずっといると毒でどんどん死んでいくんだよな。どうすっかな、粘る、ちょっと粘るか。ベトベトンか、多分4回ぐらいこれクラブハンマー叩き込まないときついかもしんないね。よいしょ、ああ、あれ。ナイス急所、やばい、ヘドバクだ、ヘドバクは食らうだろう、ですよね。まあでもよく頑張りました。さあ次にカナマナ行こうぜ。もう三つ子になっちゃったけどね、双子どころか。頼むぜ。ベトベトは守るしてきそうで怖いんだよな。てか回復してきそうだな。どうしようかな、こんだけ体力減ってるから回復してきそうな気がするんですよね。ちょっと待っとくか。おお、予想通り、うまい、私うまいですな。伊達にね、ネットで対戦してませんよ。まあ、うまくないけど。さあ、行くぜ。ぐーんと上がった乱れ月。はい、チェキ。終了。今のね、剣の前を詰めたのは結構でかいよ。ゴルバット。行きましょう。このままね。そっか、クロバットがいねえからな。なんかね、今日っていうとクロバットのイメージが強いんですが。さあ、ドリルっておくれ。ほれほれ、どうしたどうした、守るがね、まさかのね。モルフォン来た、そういやモルフォンいたね、そういやこんなパーティーだったね。もうベトベトンとマタドガスのイメージしかなかったんですか。はい、お疲れ様でした。いや素晴らしい、素晴らしいよカナマナ、いいね、おめでとう、やったぜ。お主やるでござるな。いや君何もしてないでしょ、守る人だけでしょ。まあでもヘドバクはねやっぱ強かったね。そら、このピンクバッジを受け取るがよ。このルックスでピンクって、まあしょうがないね、赤竹シティがねピンクだからね。ピンクバッジを持っておれば誰のポケモンでもレベル60まではお主の従うようになる。そうだ、これをお主に。ドクドク来たー、ドクドク、まあ、ドクタイプいねえけど。400年昔より我が家に伝わる伝説のポケモン技、わざまし27には極意毒毒が封印しておる。毒毒は毒を浴びたら一旦ごとにどんどんダメージが大きくなる。
これは相手に恐怖を与える技でござる。まあ言うてもね、あれか、カオル子に覚えさせてもいいかもね。やったぜ、ハイタッチって言ってもね、今回相棒は何にもしてませんが、残念ながらね。さて、入れ歯を探してあげたいんだけどさ、ねえ、サファリゾーンがないんじゃ見つけられないよね。とりあえずポケセンで休んで、どうしようか、今回は終わりにしておきますね。で、次回はですね、山吹シティに向かいたいと思います。海渡る前にね、山吹シティでとりあえずロケット弾を壊滅させた後に、闘技場っていうか格闘道場か、格闘道場でエビワラ沢村をね、ぶんどって、で夏目をぶっ飛ばしに行きましょう。というわけで、まあスタメンもね、少しずつこういう風にね確定してきております。あと1匹ね、誰にするか考えなければいけませんが、まあ普段ね全然使ってないポケモンたちなんで、すごい新鮮味があっていいですね。ね、まさかね、ドードリオとか使うとは思わなかったんでね。まあ頑張ってね、育てて強くしていきたいと思います。 Twitter とブログやっておりますので、ぜひぜひ覗いてみてください。ではですね、次回ヤンブキシティの方でお会いしましょう。バイバイ。